はい、こんにちは、影山です。で、今回はですね、一時期 YouTube で流行ったもの、何だと思いますか？正解はですね、デスソースが一時期流行ったじゃないですか。で、なんかいろいろな数々の人気 YouTuber さんが、なんか、たくさん辛いと言っていたじゃないですか。で、本当に辛いのかってことですよね、実は。みんな、視聴者の皆さんも、やっぱ一度思ったことあるんじゃないでしょうか。本当に辛いのかっていう。なもんでね、今日がここになんか皿とスプーンを用意したんで、本当に辛いのかということを、やっていきましょう。じゃあね、これ開けていきましょう。これですね。真っ赤ですね、これ本当に。本当にこれ真っ赤。で、これなんか聞いてた。で、これですね。で、これを開けますね。これ。見えますかね？なんかめっちゃ重い。いただきます。ちょっとやりすぎたかもしれないけど、これちょっと今スプーン1杯分入れたんで、ちょっとやっていきましょう。いやこれもう涙出てきた。涙出てきた。めっちゃね、今唇がめっちゃ痛い。めっちゃ唇が今痛い。いや、めっちゃ唇痛い。で、デスソースの
そうそう、本当に。そうそう、本当に辛いんで、注意してください。